どうも、走れ大井チャンネルです。今日はですね、こちらの YSF のオーダーグローブ、こちらを使ってノックをしてきました。このグローブは自分が読み方付けをしまして、最初にこう叩いたり揉んだりして作りました。でその後に今度は実際にノックとかキャッチボールで使っていって形を作る、そんな感じでやっております。で、このグローブの形が今こんな感じなんですけど、このグローブの最終的な形の目標としましては、こちらのグローブですね。こちらのグローブの、まあ、こんな感じの形が理想となっております。で、こちらのグローブとこちらのグローブ、今何が違うかっていうと、まあ、個人的な感覚かもしれないんですが、少しこう親指が効く感じがあるんですよね。で、取るときにあんまりこう力を入れなくても勝手にこうグローブが閉じる感じの形になっています。まあ、だいぶこれも、今年の1月ぐらいから使っていまして、だいぶもう柔らかくなりました。ですが、ちょっとこっちはまだ、閉じるは閉じるんですけど、ちょっとまだ力を入れないと閉じないって感じがあるので、もう少しこう形をノックとかでつけていって、まあ、試合で使えるようになるまで形を作っていこうと思います。というわけで、ちょっと今日は短いんですが、守備の映像をご覧ください。ちょっとカメラの影響で2日間に分けて撮影しました。では行きましょう。
はい、というわけでノックをしてきたんですけど、やっぱりノックで使っていくことによってこうボールを受けて勝手にこうグローブを取っていく感じができてくると思うので、もっとこれからノックでグローブを使って形を作っていければいいかなと思います。やっぱりまだ少しこう自分の手でこうギュッとこういう感じで掴みに行かないとちょっとまだ閉じないっていうのがあるんで、こうボールの勢いで勝手にこう閉じてくれる、そんな感じのグローブになればいいと思います。でですね、今夏休みに間もなく帰ると思うんですが、夏休みにプレゼント企画を準備しております。で今回はですね、今までの中では一番大きなプレゼント企画にしようかなと思っていまして、とりあえず5つの商品を準備しております。でプレゼント企画に関しましては夏休みが始まって7月の20何日かに発表するので、たくさんのご参加をお待ちしております。はい、それでは今日の動画は以上となります。チャンネル登録、ツイッター、いいねよろしくお願いします。この動画のグッドボタンもよろしくお願いします。では、ありがとうございました。エリシェ彼女に恋をした、不安定な表情が立つの、頼まれした心丸なしで、僕を引きつらせて土足で踏み込んだなんて。